こんにちは、スパオです。今回は新商品を含めた1月におすすめしたいカルディの商品たちを10品ご紹介いたします。今回は衝撃的なクオリティの商品が1品紛れてますので、ぜひお楽しみにご覧ください。商品紹介の前に、ただいまカルディでは1回の会計で税込み2500円以上のお買い上げで、オリジナルミニエコバッグがプレゼントされます。紙袋と同じ柄で内側のポケットにしまうことができるので収納性もバッチリです。私が買い物した店舗ではレジ裏に2000個以上在庫があったので、店舗によるとは思うんですが、まだ間に合う店舗もあると思います。在庫がある店舗は店内掲示やスタッフさんが声掛けをしているので、参考にしていただけたらと思います。まずはじめにご紹介するのが、おへじの酒粕鍋つゆです。京都の玉の光酒造の純米吟醸酒の酒粕を使った粕汁好きにはたまらない鍋つゆです。玉の光は成城石井でも扱いがあって、350年以上の歴史を持つ由緒ある老舗の酒造さんです。粕汁は主に酒粕と味噌で味付けがされるんですけど、この鍋つゆも味噌仕立てになっています。日本酒には醸造酒、純米酒、吟醸酒などいくつか種類があるんですけど、酒粕もどの種類のお酒から取れたものかで風味が違ってくるんです。この鍋つゆで使用されている純米吟醸酒の酒粕は、アルコールが添加されていないお米の旨味が際立つ純米酒と、香りが強く雑味が少ない吟醸酒の2つの特徴を併せ持っています。味噌で味付けがされているので、雑味のなさっていうのはなかなか感じにくいんですけど、少し火が入るとより酒粕の風味は顕著に香ってきてました。具材はお好きなものでいいんですけど、より粕汁感を出すなら酒の切り身や大根、人参、油揚げなんかがあるとより雰囲気が出ます。ただもちろん粕汁とは違って、あそこまで濃い風味ではない鍋スープらしい出汁が効いた味になっています。思いのほか酒粕感は控えめで、粕汁好きからすればもう少しあの酒粕の香りだったり酸味があったらと思うんですけど、これ以上だともろ粕汁になっちゃうので、これはこれでいい気もします。私粕汁大好きで、今年の冬はまだ食べていなかったので、これはこれで嬉しかったですね。はい、続いてがもへじの玄米の食べるスープアソードです。乾燥させた玄米が入った年末年始で暴飲暴食した方におすすめしたい優しい味のスープです。中は小袋になっていて、オレンジの方がキヌアやアマランサスなどの雑穀が入った優しい味の鶏だしスープ、緑の方が3種類の野菜と椎茸が入ったまろやかな和風醤油味です。オレンジの鶏だしスープは本当に優しい味でした。玄米はライスパフみたいな食感で、舌で押しつぶせる柔らかさなんですけど、結構量があるのでついつい噛んじゃいますね。玄米の香ばしさも感じます。このパフが最後の方にはお粥のように水分を吸うので、よりお腹にたまりそうな感じはします。商品名の通り食べ応えのあるスープです。緑の和風醤油はスープというよりお吸い物に近い雰囲気があります。こっちはこのオクラがいいですね。サクサクした食感と口に入れた時の粘りはオクラ食べてる感感じました。味付け的にはわかめスープに近い気がしますし、最後の方はお茶漬けを食べているような感覚にもなりました。夜食やちょっと小腹が空いた時におすすめしたいスープのアソートです。続いてがもへじの梅干しキムチです。冷蔵コーナーにあって前から気になっていたこの商品、大粒の紀州南高梅を特製ヤンニョムで漬け込んだ珍しい梅干しのキムチです。ヤンニョムというのが唐辛子やコチュジャン、ニンニクなどが入った韓国伝統の合わせ調味料で、キムチやナムル、あらゆる料理に使われています。そんな韓国の伝統調味料と日本の伝統食材である梅干しが合わさったカルディらしい一品です。中には大粒の南高梅が7粒入っていました。そしてこの南高梅なんですけど、ヤンニョムに漬け込む前に蜂蜜で味付けがされています。そのおかげかヤンニョム自体も結構甘めになっていました。食べた感想ですが、ヤンニョムの旨味と辛味、そして蜂蜜梅の甘酸っぱさの組み合わせは今までに食べたことがない味でした。食べ始めは蜂蜜の影響もあって甘いんですけど、後半に行くにつれて
辛みと旨みがじわじわ出てきて、なんかしんないけどもう一つ食べたくなっちゃうような中毒性があります。ヤンニョムは辛さはあるんですけど、全体的には控えめで、日本人が嫌いな酸味もありませんでした。予想以上に梅干しが甘めだったので少し麺食らったんですが、本当になんか知らないんですけど結局4つ食べちゃったんですよね。蜂蜜梅苦手な方にはおすすめしませんが、好きな方は一度試してみる価値あると思います。次がモヘジの揚げ銀杏です。文字通り銀杏を揚げて塩で味付けをしたシンプルなお菓子なんですが、これがまたやけにハマる美味しさなんです。成城石井でも昔から販売されていてよく食べていたんですけど、成城石井のは量が入っている分800円か900円くらいと結構いいお値段するので、300円弱でカルディで買えるのは嬉しいです。揚げた銀杏を沖縄県産宮古島の雪塩で味付けをしています。雪塩はこのパッケージでスーパーなんかでも販売されている大変まろやかな味のお塩です。中は個包装になっていて、銀杏が3粒入った袋が全部で11袋入っています。これね、お世辞抜きに止まらんのですよ。惰性で食べるとこの量は一瞬でなくなります。気を確かに持って封を開けましょう。カリッとした食感の銀杏は適度に銀杏らしい苦味も残っていて、お菓子の割には銀杏感味わえると思います。生の銀杏を茹でたりいったりした時のようなもっちり感はさすがに難しいんですが、ここまでカリッとしてたら通常では味わえない違った銀杏の魅力を発見するはずです。塩気も程よく、ビールやハイボールなどのお酒との相性は言うまでもなく最高です。はい、次が大人のチョコレートスプレッド、フランボワーズです。このスプレッドが冒頭で申し上げた今回一番衝撃を受けた商品なんですが、これカルディで買えるレベルじゃないです。百貨店レベルのクオリティです。商品名に大人のとあるように、甘さを抑えたハイカカオチョコレートに香りと爽やかさが特徴のフランボワーズのペーストを加えています。注目ポイント2つあります。1つ目が原材料です。これ見ていただきたいんですが、原材料の先頭がチョコレートなんですよ。チョコレートスプレッドなら普通じゃないって思うかもしれませんが、普通じゃないんです。もう一度見ていただきたいんですが、名称のところにチョコレートスプレッド A って書いてますよね。 A もあれば B もあるんですけど、 A が全重量比でカカオマスが 7% 以上、ココアバターが 4% 以上で、 B はそれ以下となります。このチョコレートスプレッド A というのがチョコレート製品の中でも屈指のカカオの含有量なんです。このスプレッド A ってだけでもかなり珍しいんですが、この A でも原材料の先頭が砂糖と植物油脂で始まるものがほとんどなんです。あのリンツでもスプレッドって販売されていて、1瓶1600円ぐらいするんですけど、それでも先頭砂糖と植物油脂ですからね。このスプレッドの貴重さ分かっていただけるんじゃないでしょうか。加えてこのスプレッド植物油脂使っていないんです。これ何気に超すごいこと。チョコレートスプレッドの大半は植物油脂で口当たりを良くして、カカオの脂肪分で補うことで、高価なカカオをそんなに使わなくてもそこそこ美味しいでしょっていう風に作りがちなんですけど、このスプレッド脂肪分がココアバターとクリームのみなので、質感がかなりリッチです。余計な雑味がなくて、もう普通のチョコレートを食べている感じ。っていうか原材料だけ見たらこれもう本当にチョコレートなんです。その割には冷蔵庫から出したてでも硬くならないのがすごいです。そして注目ポイント2つ目がフランボワーズの風味です。カカオのビター感とフランボワーズの酸味のバランスが本当にちょうどよくて、酸味というより甘酸っぱさに近い風味を味わえます。フランボワーズはバラ科の植物なので、ベリー系の中でもバラのような華やかな香りがあるのも特徴なんですよね。その辺の香りも感じます。ハイカカオもフランボワーズもどっちも悪目立ちせず、両方の良さを感じながらお互いを引き立て合うような絶妙なバランスです。質感も安っぽいクリーム状ではなく、濃密なココアバターみたいな感じで、ハイカカオな生チョコレート食べてます、そんなリッチ感です。このスプレッド数量限定らしいので、この価値にご納得いただけた方から直ちに売り場へ直行してください。
このスペックと味で約600円というのは安すぎます。次がバブノーササキのポロショコラシャンパーニュです。カルディでも大人気のチョコレートケーキポロショコラに期間限定でシャンパーニュ味が発売されています。常温のケーキとは思えないほどにねっとり濃厚な食感のポロショコラにシャンパンとマールドシャンパーニュで風味をつけた大人なポロショコラです。これ袋を開けた瞬間からすごいです。華やかかつ爽やかなシャンパンの香りがふわっと香ります。でこれ明らかに通常のポロショコラより柔らかくってねっとりとか増してます。毎度ながら常温とは思えないほどの濃厚な質感です。このポロショコラを作っているラグノーササキさんは多くのスーパーとコラボをしていて、その店オリジナルのポロショコラを作っているんです。ダークチョコで仕上げた成城石井のポロショコラダブルや紀ノ国屋で買えるキャラメルの風味抜群のポロショコラブロンドなんかもいいんですけど、このシャンパーニュ一番好きかもしれないです。ポロショコラファンの方は必食です。はい、続いてが韓国風蒸し焼き卵の素ケランチムです。こちらは厳密な新商品というわけではなく、以前に発売してからは完売続きの商品で一旦販売ストップしていたようなんですが、昨年に販売が再開された知る人ぞ知る隠れた人気商品です。このケランチムというのが品名にもあるように韓国風の蒸し料理のことで、茶碗蒸しのような蒸し焼き卵のようなルックスです。具材と出汁が入ったパックに卵3個を割り入れて600ワットの電子レンジで4分加熱するだけ、超簡単です。出来上がりの見た目は茶碗蒸しというより卵焼きといった感じでした。小さくカットされた人参と干し椎茸もアクセントに入っています。ごま油も入っているせいか五目卵焼きみたいな感じで日本人にも馴染みやすい味でした。レンジ調理なんですが変に固まりすぎずふわっとジューシーな食感で美味しかったです。以前カルディの動画で紹介したレンジでできるチャーシューキットも味が良くて、電子レンジで調理が完結する大変便利な商品でしたが、これもレンジに入れておくだけでできちゃうのはいいですね。何より食卓で人気の卵料理をフライパンも鍋も使わずにできちゃうっていうのはかなり有用だと思います。続いてがスープスープのコーンスープとかぼちゃスープです。個人的にもかなりおすすめしたい商品たちで、これ作っているメーカーがあの無印良品の大人気商品レトルトカレーを作っている錦食品さん。この錦さんはとにかく無添加無課長で味を仕上げてくる天才集団です。物足りなさが一切なく、それでいてとにかく味がいいんです。回し物とかではないんですが、覚えておいて損はないメーカーさんです。1月は年末年始でちょっとお疲れな方も多くて、時短調理のニーズやレトルト品の売り上げが上がる月なんですが、こういったスープ類もよく売れるんです。コーンスープは北海道産のトウモロコシを使用しています。砂糖入ってはいるんですけど、これ多分そこまで量使っていないと思います。それくらいにくどくない自然な甘さに近いです。アミノ酸なんかが入ると飲み口は一緒でも後味に必要以上に口に残る感じがあるんですけど、無加調で仕上げている分後味の引き抜群にいいです。そしてコーンが粒で入っているのが嬉しいんですよね。シャキシャキとした食感も楽しめるので、ちょっとした食事感も味わえます。かぼちゃのスープも北海道産のかぼちゃを使用しているこだわりぶり、こちらも化学調味料不使用の自然な味付けです。あとナツメグだと思うんですけど、甘さ一辺倒ではない味と香りを後味に感じました。スープ自体も滑らかな食感でクリームのコクも感じられて美味しいです。そしてこっちもなんと具材入りです。かぼちゃってなかなかレトルト難しいんですけど、1センチ四方のダイスカットのかぼちゃが入っていて、おそらく後入れで入れていると思うんですけど、グズグズでない適度な食感かつ舌で潰せるような絶妙な柔らかさで食べ応えアップに貢献しています。コーンと比べると少し甘さがあるので、ちょっと甘いなっていう方は牛乳を足すかパンを浸して食べても美味しいです。はい、そして最後にご紹介するのがマッスンブのゆず茶です。以前にも一度このチャンネルで取り上げた超お買い得なゆず茶の素です。茶とついてはいるんですが、茶葉などは使用していないノンカフェインのドリンクです。
中には大きめのゆずピールがこれでもかと入っていて、とにかく具材感すごいんです。こちらホットでもアイスでも楽しめるんですが、この時期はホットがいいですね。作り方も超簡単で、このゆず茶の素をスプーン 2,3 杯カップに入れてお湯で溶かすだけ。蜂蜜も入っているせいか、お湯を入れた時の香りもいいんですよね。そしてくずあんのようなとろみのある質感で、寒い時期には温まるんです。こちら冷水でも溶けやすいので、夏場はソーダで割ったりしても美味しいです。このマッスン部のゆず茶は、このゆずピールがとにかくたっぷりなのが嬉しいんですよ。多すぎてそこに沈んでしまうんですけど、スプーンで混ぜながらすくって食べるのが超美味しいです。皮のビター感も適度に残っていて、ザクザクとした食感もやみつきになります。その他ヨーグルトにのせたり、マーマレードのようにトーストに塗っても美味しいです。結構量があるんですけど、1年通して活躍するので、思いのほか早くなくなります。ぜひセールのこの時期を狙ってみてください。はい、いかがでしたでしょうか。この時期に嬉しい商品も多数ありましたが、今回はとにかくこのチョコレートスプレッド、この凄さを味わってほしいですね。スプレッドというかほぼチョコレートなので、そのまま食べても美味しいくらいです。数量限定のようなので、ぜひお早めにチェックしてみてください。お買い物の参考になれば幸いです。このようにこのチャンネルでは、普段は成城石井おすすめの商品や食べ合わせ、たまに他の店の商品の紹介もしています。少しでも参考になったよという方は、いいねやコメント、チャンネル登録をいただけると嬉しいです。またインスタグラムやヤフークリエイターズでも日々情報を発信しているので、そちらもぜひ遊びに来てください。今回はこちらで終わります。ご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。